ブロロン一文解説ポケモン SV から登場したモーターモチーフのポケモンです。タイプは毒鋼で草タイプに滅法強いです。実質除草剤タイプのモーターです。なお進化後はビッグになります。またレッツゴーでの処理速度は全ポケモントップクラスだから、一瞬で野生ポケモンを蹴散らしてることから強殺の殺戮モーターと言われてたとかいなかったりとか、そんなブロロンですが夢特性は何だと思いますか？私は加速とかだと思っていましたがそんなことはありませんでした。はい、まさかのスロースタートです。ベジギガスタのアルテウスとかいう邪神に反落し、仲間がプレートにされたことでスロースタートになってしまったと聞いています。つまりこのモーターも大昔に仮に反落していると考えられます。またなぜか固有特性のスロースタートをこんな形で奪われてしまったレジギガスさんに涙を禁じえません。以上です。ご視聴ありがとうございました。